痛い痛い痛い。ちょっとウリボー何してんの。めちゃめちゃ後ろから追い抜かれたんだけど俺。びっくりした。当たると思ってなかった。はい、どうもこんにちは、リュウケンです。リュウクラ2パート45やっていきましょう。まずは前回のリュウクラ。前回はエンダードラゴンと戦ったガチガチのネザライト装備で挑み本気のバトル、結果6分ちょっとで勝利。これでエンドシーへ行けるようになったぞ。ということで今回はですね、前回ねエンダードラゴンと戦ったのでエンドシーへ行ってエリトラをゲットしに行きたいと思います。さあということで、なんかモーションめっちゃ速くない？さっきから気になったんだけど、やってもう一回。ほらほらほら、なんか早くない？手振るのとかさ、もうさ拍手がめちゃくちゃ速くちゃう。もうモーション全部速いんだよね。ということでね、早速ねエンドシーへ行ってエリトラをねゲットしに行きましょう。でね、早速ね行きたいところなんだけど、アップデートが来て 1.18.10 になりました。でそこでまあいろいろとね変わったことがねたくさんあって、まあなんかアイアンゴーレムがダメージ入るとこうひびが入ったり、あとね何がやばいってこれね、これかまど経験値なんですけど、ついにねこのかまど経験値のバグ修正されました。まあそらそうかって感じだけどね、まあついに終わってしまったということで、まあ、経験値がねいっぱい手に入らなくなりました。一応これねこうなんか入れて、はい、焼きます。焼き上がったものを取ると経験値が一気にガッて入るんですけど、今見ててねこれ56とちょっと、はい変わりません。ウリボもやる？どうですか？なんもない。なんもないでしょ。便利だったね、これがあったら。ほんとマジねこのエンチャント困んなかったからね。ウリボウリボいた。リボじゃないんだよ。ウリボなんでそんな声低い？お、高くなった。ウリボーの声はねちょこちょこ入るかもしれませんけども、はい。うるさいな。まあ僕もねこう顔出しをしてねこうやってるんでね、こうウリボーもね声ぐらいは、まあ、入ることもあるよということで、よしじゃあ行きましょう。ああるね、今もう目の前にね見えてるあのポータル、あれがねエンドーシティへ行くためのポータルでございます。行きましょう。うわうわ、なんだウリボー、危ない、なんか絡まれてる。逃げろ逃げろ、怖い怖い怖い。大丈夫だったウリボー？危なかった、びっくりじゃねえ急にね。あいつら目が合うとね襲ってくるからね、ちょっとそこらへん怖いな、ここらへん。あーいいねいいねいいね、ちゃんとこうやって道を作っていきましょうね。よいしょ、なんとかねここまで来ました。で、あの行き方なんだけど、このねエンダーパールをね投げれば入れるんだけど、それ以外のね一度入れる方法があって、水を使ってね泳いで入るっていうやり方があります。じゃあちょっと今回はそれでやろう。でちょっと怖いから周りを囲おう、これ、まあ、こんな感じで適当に囲いましょう。で水を流します。よいしょ、はい、そうするとねこんな感じに、ね、なります。でこう入ってここで泳ぎます。せーの、よいしょ、泳いで上がると、はい、そうするとあれ失敗した？はちょっとね、何何が起きた？怖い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 、ちょっともう一回いきます。あれできなくなったのかな。いくよ、せーの、よいしょ、はい、お、来た、ワープしました。お、来た、いらっしゃい。あそこだあそこ、もともとあそこだったんですよね。ちょっと軽く見えるね、あれ。ウリボーの視点からは見えないと。なんかまた絡まれてる、ウリボー。ウリボー、ウリボーめちゃめちゃ絡まれんな、エンダーマンに。大丈夫？ウリボー絡まれてるけど、ネザライトが強すぎて全く効いてない感がすごい。ちなみにここから帰れるんで、見て、なんだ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 、無双が始まった。ウリボー、ウリボー頑張るぞ、すげー。いや絡まれすぎっしょ。はい、オッケー、いいんじゃね。さあということで、じゃあまずエンドシティをね探しますって言ったところでもすげえあるんだけどね。なんならあのエンドシップだって見えてるから、あそこ行けばエリトラがあります。で一応ね僕とウリボー2人分のねエリトラが欲しいんですけど、あそこにまずねエンドシップが1個、後ろあそこにもねエンドシップがあるんで、うん、まあこれでね2つは確定だね。まあただちょっと距離がねあるから、どんぐらい遠いかなっていう感じなんだけど、ウリボーどっちがいい？何やってないやってない、こうほらグレー作ってけど、エンダーマンにめっちゃ襲われてんだよ。あそこのねエンドシップにまず行きましょう。怖いな、こんな感じでね道を作りながら行きます。そう超怖い、これちゃんとしゃがみながらやりましょうね、スニークしながら。よし、道はなんとかつないだね。よしよしよし、さあこんな感じでどんどんね進んでエンドシーに行きましょう。
これ結構あるな、マジで。地味にね、遠いんすよ。ほら、これ超えなきゃいけないの。やばいな。とりあえずね、こっから、斜め。びっくりした、お前。お前、びっくりさせんな、お前。向こう行け。こっからね、向こうにね、行きます。いやー、頑張ろう。おい、怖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 い。なんだ？あの野郎、ビビらせやがって。よし、行きまーす。よし、ここまで来たらもうエンドシップまであとちょっとだ。はい、到着。怖かったね、節約者がね。うわ、びっくりした。もうなんだお前、ブーンって寄ってくるだけ寄ってきてさ、去ってったんだけど。意味わかんねえ、あいつ。いやー、やっと着いた。こちらがね、エンドシティでございます。あれか、見えた。そう、この上にあるのがエンドシップ、あれが船ね。じゃあまずはエンドシティの中を攻略してから、エンドシップ向かいましょう。さあ、お、ほらほらほら、いるいる。シュルカ、シュルカ、シュルカ、危ない、気をつけろ。これ攻撃で弾けるからね。お、ナイス。よーし、じゃあ行きましょう。あ、果てのロッド、果てのロッドもあれだよ、もらっていいよ。さあ、中に入っていくとね、こんな感じになっております。まあ言うてね、エンドシティはね、特に変わり映えないと思うからね。でたまにね、これ宝物があるんで、そのチェストがね、置いてあって、お宝チェストがあるんで、それが欲しいなって感じかな。よし、さようなら、さようなら。えい、痛い。お、出た、落ちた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 。シュルカー倒すとね、こんな感じのね、シュルカーの殻っていうのがね、落ちます。これを使ってシュルカーボックスというね、便利アイテムがね、作れるということで。よしよしよし。ウリボア、どこ行った？うおー、降りてきた。あ、お、ゲットしてる。ナイス。あ、ここまで来たら、あれだ、もうほら、エンドシップまで行けるわ。ほら、もう目の前エンドシップです。で、こっから、向こうにね、渡らなきゃいけないんで、まあ、ブロックをね、欲しいんだけど、ウリボアある？よし。痛い痛い痛い。ちょっと、ウリボア、何してんの？めちゃめちゃ後ろから追い抜かれたんだけど、俺。びっくりした。やったな、ウリボー。日頃の恨みみたいな。当たると思ってなかった。シルカーもっと上ですよ、上。上にいますよ、上。弾かれた。お、惜しい。弾かれた。お、当たった。当たったよ、ほら。おー、うまい。お、倒した？お、ほんとだ、落ちてる。ナイス。よーし、さあ、上まで来たぞ。とりあえず、ここまで来れたから、とりあえず、ウリボー、ウリボーを迎え入れてあげよう。こっち側から入ろうとしてるかな。こんにちは。こんにちは。さあさあさあ、入りましょう、入りましょう。さあ、ここに、奴がいるのと同時に、エリトラがあります。よいしょ。取ってるし、早いんだよ。早いんだよ。やったね。おぉ、ありがとう。イェーイ。そうだね、久々に見たね、この姿。エリトラゲットでーす。やったー。さあ、ということでね、エリトラをゲットできたので、2つ目をね、ゲットしに行きましょう。で、その前にちょっとチェストをね、見よう。ほら、お宝があるんでね、見ましょう。1個目開けてみましょう。中身は、ボン。こんな微妙なことある？めちゃくちゃ微妙じゃん。よし、じゃあ2つ目、せーの、はい。ダイヤが1個もない。なかなかないよ。だいたいいつもね、こうエンチャントされたダイヤとかが入ってたりするんだけどね。あ、で、ここのね、先端にね、ドラゴンヘッドがあるんで、これもね、ついでにもらっていこうか。えい、ほら、ゲットしました。ドラゴンヘッド。歩くとね、口が開きます。じゃあ、ちょっとね、作戦変更いたしまして、まあ、エリトラね、2つ目をゲットしに行くんですが、一旦帰って火薬をね、持ってきて、ロケット花火を作ります。で、ロケット花火を持って、僕が飛んで、エリトラね、回収しに行きます。ウリボーはですね、ちょっとここでお留守番しててください。まあ周りね、エンドシティあるんで、まあそこら辺探索しててもいいし。よし、じゃあ行きます。では、ウリボー、また会おう。はっはっ。さあ、ということでですね、ロケット花火をね、作って戻ってまいりました。いやー、結構時間かかっちゃったけど、ウリボー大丈夫かな。
じゃあね、ウリボーのエリトラをね、もう一個ゲットしに行きましょう。そしてこれを持ってきました。トライデント激流。よし、これをね、構えて上空に飛び上がってから行きます。行きます。せーの、はい。飛ぶ。よしよしよし、飛んでます。でね、ロケット花火がそんなにね、量がないから、ちょっと節約しながら。でまずは最初に見つけたエンドシップに行って、そっから周り見てエンドシップをね、探しましょう。もう一個。さあ一応ね、最初のエンドシップまで戻ってきました。まああとは、あっち側に一応ね、今ね、エンドシップも見えるね。おそらくあれは確定でエンドシップだと思うので、あっち行こうか。ほっ！さあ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 。二つ目をね、ゲットして今ね、エンドシールで頑張ってるウリボー君にね、届けたいと思います。よし！発見！エンドシップ！早え！めちゃくちゃ早え！はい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 。はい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 。はいはいはい、いて、いて。よいしょ、よいしょ、よいしょ。はい。よし。イェーイ。二つ目のエリトラ、ゲットでーす。やったー。さあ、ちょっとね、中身だけ見ていこう。さっきめっちゃしょぼかったかんな。せーの。はい。うん、ほら、ダイヤの剣入ってる。こういうの、こういうの。はい。おー、入ってる。いいじゃん。めちゃめちゃいいじゃん。さて、じゃあこのエリトラをね、ウリボーに届けに行きましょう。おそらく今ね、ウリボーがいるエンドシティはね、あれだと思います。最初にね、ゲットしたエンドシップの近くのエンドシティがあったんで、多分そこにいると思うから、僕もね、そこに向かいましょう。ちょっと暗いエンドシティがあったらそこです。ちょっと暗いエンドシティはそこ。ハトのロッドめっちゃ取ってんな、きっと。これだ。このエンドシティどう見ても暗いわ。明らかに明るさのね、差があるんで、多分ここにいると思います。一回ここに着陸しよう。なんだ。おお、また、またエンダーマンに絡まれてるや。大丈夫か、ウリボー。よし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 。いました、いました。まあ、ということでですね、エリトラね、二つ目ゲットしました。ので、あげます。はい。受け取ってください。受け取れないよ。受け取れないのかい。あ、そっか。ウリボーこのエンドシティでお宝をね、集めてくれたみたいで。ちょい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 、またお前かい。なんやねん。さあ、ウリボーが見つけたお宝、見てみましょう。せーの、はい。すごっ。え、ウリボー落ちた？何やってんの？ウリボー、ウリボーボコられてる。大丈夫かな。まあいいか。はい、めっちゃゲットしてんじゃん。ダイヤと鉄シリーズと、うおー、すげえ。ダイヤのブーツだって、エンダーチェスト。ん、あ、なんか入ってきた。何これ。お、耐久3、シルクタッチ、効率4、修繕、修繕で、これも、あれじゃん、もう、すでに、もう、即戦力の、ね、ツルハシが、ゲットできたということで、やば、ちょっと使ってるけどね。使った跡があるけど。よし、じゃあ、ウリボーには、このエリトラを授けます。はい。ウリボーはエリトラつけるとさ、上羅になるんだけどさ。あ、ウリボーは気に入らなそうな顔しますね。ウリボー、やべえやつになってるよ、ウリボー。やばいな。俺恥ずかしくないのは逆に恥ずかしいと思うけど。あー、また襲われてる、襲われてる。ウリボードラゴン襲われております。さあ、そしてね、俺エリトラのね、待機位置がめちゃめちゃ減ってて、ぶっちゃけ帰れるかどうか不安なんだよね、これ。まあ頑張って帰りましょう。おお、行った、行った。よし、行こう。さーて、俺は着いたぞ。待機位置がもうやべえんだ。さあ、ウリボーも帰ってきた。旋回しながら無事到着と言いたいところが、また襲われております。またエンダーマンに襲われております。はい、ということで今回はこれぐらいで終わりにしたいと思います。いや、無事ですね、エリトラ2つをねゲットできてよかったです。これシルカーボックスもゲットしたし、エンダーチェストもねゲットできたんで、もうやっぱエンドしていくとね、これからの生活がどんどんね豊かになるということで、頑張っていきたいと思います。ということで最後までご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、評価お願いします。またツイッター、インスタグラムやってますのでフォローお待ちします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。リュウケンでした。グッバイ。